え、今なんて言ったの？だからお前とは離婚してこの家ももらったから。もう日本に帰ってこなくていいよ。そう言って高笑いを上げる夫。私を出し抜いたつもりなのだろうか。私は何も知らない夫が滑稽でおかしかったが、笑いをこらえながらこう言ってやった。そう、わかったわ。では、ごきげんよう。私の名前はのぞみ、35歳の会社員だ。夫の正人とは結婚して3年になる。私たちの出会いは婚活パーティーで、一番印象が良かったのが彼だった。私はずっと仕事に打ち込んできた人生で、そのため恋愛はおろそかになっていた。だから30歳の時に私は、友人に勧められて婚活パーティーに参加したのだ。夫は一般企業に勤めるサラリーマンで、私より2歳下。参加者の中で一番コミュニケーション能力が高くて、真面目そうな雰囲気だったので、私は彼と連絡先を交換して会うようになったのだ。そして交際がスタートし、1年後には私たちは同棲を開始した。結婚を前提に婚活パーティーに参加したので、やっぱりまずは一緒に暮らしてみないとと思ったのだ。それに私はいつも仕事が夜遅くまであって、会えるのは土日のみだったので、帰ったらいつでも彼と会える状況というのはとても嬉しかった。その後、1年ほど同棲での生活を経て私たちは結婚。同棲生活では特に大きな問題は起きなかったし、めちゃくちゃ気になるところがあったわけでもないので、私は安心して結婚に踏み切ったのだ。それから3年、今のところ平和に夫婦生活を送ることができている。もちろん多少は不満に思ったり、嫌だなと思うところもあるが、それは人間関係では必ずつきまとうことだし、すべてが自分の思い通りにいくことはないから、妥協点を持てる余裕は持ち合わせていないといけないだろう。だがそれでも耐えられない出来事が今回私の身に起きた。きっかけは義父が亡くなったこと。義母を一人にするのは心配だと言い、夫が義母と同居したいと言い出したのだ。私は夫からいきなりそのような提案をされて悩んだ。確かに高齢の義母を一人にしておくのが心配な気持ちはわかる。だが同居となると、生活スタイルが合うかとか、そもそも義母とうまくやれるのか不安になってしまう。私はお母さんの家の近くに引っ越すとかじゃダメなの？と聞いたのだが、夫はそんな回りくどいことしないで、一緒に住もうよ、と言って、私の意見は却下された。この時はさすがにちょっと夫に不信感を抱いたが、それでも3年も結婚生活を続けてきて、それなりに幸せな日々を過ごしてきたので、とりあえずは夫の言うことを聞いて従うことにした。それに義母の印象もそこまで悪くはなかった。この3年の間、義実家には盆や正月などに顔を出していたのだが、義母から嫁いびりを受けた経験とかはなかったので、私は何とかなるかと自分を納得させることに。そして義母が義実家を売って私たちの家にやってきた。マサト、のぞみさんありがとうね。今日からよろしくね。義母が丁寧に感謝の気持ちを言ってくれた。今日はお祝いだし寿司でも取ろうか。夫がそう言って出前を取り、みんなで美味しく寿司を食べた。食事中も3人で楽しく会話をすることができたので、これなら同居生活も平和に過ごせそうだなと思った。実際、最初のうちは義母も優しくて、良好な関係を築けていた。だが同居生活が始まってから1ヶ月ほどが経った頃、義母の態度がだんだんと変化していった。のぞみさん、ちょっといいかしら。お母さん、どうしました？あなた、もう少し家事を丁寧にできないのかしら。え、見てて気になるのよね。どういうところが気になるのでしょうか？まず洗い物が雑だし、料理も味付けが適当よね。はあ。私は仕事を忙しくしながらも、
家事は頑張ってきた方だと思っていた。でもそれが義母が要求するレベルに達していなかったのかもしれない。夫からは特に不満を言われたことがなかったので、私は義母からの指摘にびっくりした。確かに晩ご飯は朝のうちにパパッと作って、夜に温められるようにしてることが多いから味付けは雑かもしれない。でも夜帰ってくるのが遅いから仕方のないことだとも思う。それに帰宅時間が遅いから、お風呂に入る時間とか考えると、食事を済ませたらすぐに食器を洗って、明日の準備とかそういう方に気を回さないといけない。義母はそういう私の事情をあまり考えてはいないのだろう。でもだからといって、せっかく良くなってほしいと思って苦言を呈してくれた義母の意見を無視するわけにもいかない。だから私はできる限り義母が納得がいくレベルになるように努力した。今まで温めるだけでいいようにしていたものも、食材を切るだけにして帰ってきてから火を通すようにしたし、洗い物も丁寧にやった。その分、寝る時間が遅くなって少し辛かったけれど、同居生活をうまくいかせるためだと思い、頑張った。だがそれでも義母は私の家事に文句をつけてきた。なんだか地味な料理ばかりね。お母さんの好みに合わせて和食をいつも作ってるのですが。あら、私が悪いっていうの？いえ、そういうわけでは。もっと洋食とか中華とかバリエーションを豊かにしてちょうだい。わかりました。それなら義母が晩ご飯を作ってくれればいいのにと思ってしまう。義母は別に体調が悪いとか介護が必要だから同居しているわけではない。至って元気だし、週末は普通に友人とランチに行ってきたり、平日の日中も習い事とかをしているほど活動的だ。だからそこまで私の家事に文句をつけるというなら、義母にやってほしい。それからも義母は私に厳しく当たってきた。洗濯物がこんなに溜まってるじゃないのよ。あなたって本当にズボラな嫁ね。部屋が汚れてるわよ。窓もちゃんと拭いてきれいにしなさい。窓枠も汚れてるわ。私に汚い部屋に住めって言うの。義母の私への口調はどんどんきつくなっていき、最近は私を罵倒してくるまでになった。あなたってどうしてそんなに容量が悪いのかしら。使えない嫁をもらってマサトがかわいそうだわ。顔も地味でパッとしないし、30歳超えても結婚できなかったのがわかるわ。 W。 家事について文句を言ってくることは100歩譲って許そう。だが、私自身をこうやって悪く言うのは違うと思う。そして腹立たしいのは、夫が全く私のことをかばってくれないことだ。義母が食事の時とかにぐちぐちと私に文句を言ってきても、夫は義母を注意してくれないし、話に入ろうともしない。でもさすがに最近は義母の私への悪口がひどいので、私は夫に義母に注意してほしいとお願いをした。あなたも気づいていると思うけど、お母さんの私への態度ひどいと思わない？あなたからお母さんに私への接し方をもう少し優しくするように言ってくれないかしら。私がそのように言うと夫はすごく嫌そうな顔をした。なんでだよ。俺は関係ないだろ。いや、関係ないってことはないでしょ。あなたのお母さんなのよ。嫁と姑がうまくいってないなら、夫が間に入って助けてくれてもいいと思うんだけど。だからそれは嫁と姑の問題であって俺には関係ないだろ。そんな。だいたい母さんの要求するレベルにお前が達していないのが悪いんじゃないか。自分の未熟さを棚に上げて俺に責任を押し付けようなんてせこいぞ。どうしてそんな言い方をするの？私はすごく困っているっていうのに。そもそもお母さんは元気なんだから、家事をもっとしてくれてもいいのに。はあ？母さんに嫁の仕事を押し付けるっていうのか？嫁の仕事。そうだろ。
家事ってのは嫁がやるもんだろうが、それを母さんにやらせようだなんて俺は許さないぞ。私はびっくりして目が点になってしまった。まさか夫がこんな考え方の持ち主だったとは。今までも確かに私が家事をやってきた。夫は私が自分のできる範囲で家事をしていたことに文句を言ってこなかったから、私もストレスなく家事と仕事を両立することができていた。だから夫がこのような亭主関白のような気質があったことにすぐに気づけなかったのだ。義母が来ていちいち細かく言われるようになり、面倒な嫁いびりが始まって困った時に助けてくれないなんてひどすぎる。私は一気に夫に対して不信感を募らせた。そして夫も今回の喧嘩を機に私に対して敵意をむき出しにしてくるようになった。のぞみさん、あなたまた和食を作ったの。地味な料理はやめてって言ったでしょ。おいのぞみ、母さんの言う通りだぞ。すぐに作り直せ。2対1の状況になり、私は精神的に参っていた。さらには義母は最近は孫を早く産めと私にしつこく言ってきていた。あんたはもうババアなんだから早く子供を産め。結婚して3年も経っているのに一人も産めないなんて体がおかしいんじゃないのかい。義母の心ない言葉にどんどんストレスは溜まっていき、お前がいるから子供が生まれないんだろうという考えまでよぎってしまう。そして夫も同じように私に子供ができないのは私のせいだと義母に便乗して言ってきた。どうしてそんな風に私を存在に扱ってくるのだろうか。自分たちがどれだけ偉いと思っているのだ。私の中でこいつらはもう完全に悪と化していた。そしてそんな中、私のもとに1年間ほどの海外転勤の話が舞い込んできた。私は1年ほどあの家から離れられて、しかもキャリアを積むいい機会をもらえたことに喜んだ。だが私が海外転勤の件について夫と義母に話すと猛反対をされた。1年も家を空けるなんて許さないぞ。そうよ、その間の家事は誰がするのよ。それはお母さんがやればよいじゃないですか。働かずにずっと家にいるんですから。はあ、嫁のくせに何私に命令してるのかしら。おいのぞみ、母さんに謝れ。そしてその無礼な態度を改めろ。いい加減にしてちょうだい。私はあなたたちの奴隷ではないの。いい大人なんだから自分たちで生活をして。私はもう遠慮なく言い返そうと決めていた。私が強く言うと夫と義母は驚いていた。とにかく海外転勤には必ず行くから。そう言って私は無理やり海外へと旅立った。夫と義母は何か言いたそうにしながら私を見送っていたが、気にせずに転勤をした。そしてアメリカについて私は海外での勤務を始めた。海外での生活はとても新鮮で、そして仕事でもいろいろな発見があった。勉強になることがとても多くてやりがいもある。私は海外に来て本当に良かったなと思った。だがアメリカに来て1ヶ月ほどが経った頃、いきなり夫から連絡が来た。もしもし、一体どうしたの？電話越しの夫の声は笑っている。何がおかしいというのだろうか。お前に話したいことがあってな。え、一体何？俺たち離婚したから。それでこの家も俺たちのものだ。え、今なんて言ったの？だからお前とは離婚してこの家ももらったから。は、もう日本に帰ってこなくていいよ。そう言って高笑いをあげる夫。私を出し抜いたつもりなのだろうか。こんな最低な男となぜ結婚してしまったのだろうか。だが夫は自分の犯した罪について気づいていないようだ。私は何も知らない夫が滑稽でおかしかったが、笑いをこらえながらこう言ってやった。そう、わかったわ。では、ごきげんよう。え、何？
いや、驚かないのか。勝手に離婚したんだぞ。家まで俺たちがもらったんだぞ。何？脅しのつもりでそんなことしたの？いや違うぞ。俺はお前と離婚したくて離婚届を出してきたんだ。それで私の箇所は誰が書いたのよ？それは母さんが書いたよ。そう。私、忙しいから切るわね。おい。私は夫の反応を無視して電話を切ってやった。そしてすぐに私はとある人物に電話をした。あ、お兄ちゃん。ちょっと相談事があるんだけど。ああ、なるほど。わかった。協力するよ。これでもう完璧だ。そしてそれから少し経ってからまた夫から電話がかかってきた。おい。どういうことだ？内容証明ってやつが会社に届いたぞ。そりゃ当たり前でしょ。あなた離婚届を偽造したのよ。偽造したことや役所の人にそれを受理させたことは罪に問われるのよ。そんな。まあ慰謝料を請求させてもらってそれでチャラでいいかな。離婚は私も同意してるから改めて正式に離婚しましょう。あとは弁護士の私の兄とやり取りしてくれるかしら。代理人として兄に離婚の手続きも進めてもらうから。あと大事なこと忘れてた。その家、私名義の家でもう売ったから早く出て行ってよね。あなた、忘れたの？結婚する前に私が持っているこの家に転がり込んできたことを。呆れた。まあ、義実家ももうないし、あなたたちはこのままだとホームレスね。待ってくれよ、のぞみ。マサト、私に代わりなさい。義母の声が聞こえてきたので、私はすぐに電話を切ってやった。もう離婚するんだからあんな最低なやつの声を聞く義理もない。そしてそれ以降はめんどくさいので夫の番号は着信拒否にしてやった。その後、兄から無事に離婚が成立したこと、そしてその前に勝手に離婚届を偽造して出したことに対しての慰謝料も請求できたと連絡が入った。さらに兄は今までのモラハラについても私が証拠の音声などを送っていたので、慰謝料を請求してくれたようだ。結果的に元夫と元義母は結構な額の借金を抱えたまま、私の家から追い出されることになった。ちなみに私の荷物については兄がレンタル倉庫を借りて入れてくれたので、日本に帰国したらいつでも取り出せるようになっている。風の噂では、元夫は今回の件で最低な男として職場から冷たい目で見られているそうだ。というのも元夫は職場で自分が愛妻家だと言っていたらしい。それがとんだモラハラ男だと知られたのだから、そりゃ冷たい目で見られて当然だ。だが慰謝料を支払わなければならないので、仕事は続けなくてはならず肩身の狭い思いをしているらしい。そして元義母は、今まで私が家にお金を入れていたことを知らずに、今まで通り好き勝手にお金を使ったため、元夫との生活は一気に苦しくなり、元夫からものすごく怒られて二人はすごく険悪なムードになっているんだとか。本当にいい気味だ。一方、私はこのまま海外の支社で働くことが決まった。アメリカでの生活は本当に楽しいので、このままここでずっと働くことができて嬉しい。しばらくはまた仕事に打ち込み、落ち着いたらまた恋愛もしようかなと思う。ご視聴いただきありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？チャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の物語でお会いしましょう。